今日食べたご飯をサクッとアップするチャンネル、今日のご飯チャンネル。はい、今日はですね、うちの兄がですね、片田に住んでる兄が、ステーキ弁当を買ってきてくれました。僕と、おとんとおかんの分3つ、ここも2000円ぐらい、2000円ちょっとする、ステーキ弁当、ロース近江牛のロースステーキ弁当なんですよね。いや、これ高級だけあって、なかなか素晴らしい、弁当でございます。上に乗ってるのは、ピクルスちゃう、これ何やったっけ、名前出てきひん、ピーマンじゃなくて、ちょっと後で思い出します。それです。はい、それとお芋別にいらないんですけどね。でお肉は、まあ、多分現場で食べたらもっと柔らかくて美味しいんやろうなと思うんですが、弁当にしても、美味しいですね。まだ2時ぐらいに作ってもらって、僕がもらったのが3時ぐらいだったので、まだちょっとあったかかったんですが、これもう塩とか何もやらなくてもですね、ちゃんと味がついていてて、で、ちょっとこれあのわさびやったらうまいんちゃうかなと思ってわさびやってみたんですがすいません、わさび別にいらないですね。これあの何にもない方が、僕は好きでございました。上品な味でございますね。これ赤身かもしれんな、ロースじゃなくて、ちょっとどっちか聞くの忘れたのであれなんですけど、で、左側がこれがの、身舟、これ滋賀なのに京都の身舟が漬けがあるんですね。僕この身舟漬け大好きなんですよ。これめっちゃくちゃうまいんですけど、これも本当に美味しかったです。じゃがいもは一応どんなか味見してに食べましたが、まあちょっと僕的にはこれじゃがいもよりもね、なんか野菜の焼いたやつが入ってる方が嬉しいなと思ったんですが、ご飯の量がねそんなに言うほどないんですが、それよりも肉の量がすごいですね。これで2000円やったらちょっとだいぶ安いんじゃないですかね。で、山椒かけていただきますよ。これいい山椒で、いつもあの、録音部のエンジニアの方が毎年くれはるんですけども、ブドウ山椒っていう希少な部位で、どこやったかな、なんか割と遠いところに行かないとネットでも買えないという、希少な山椒なんですけど、山椒かけたら、さらに美味しくなりました。ちょっとすいません、あの映像アップするの、遅れましたが、今も7時、今喋ってるのが7時8分でございます。これからタイトル入れて、急いでアップします。今日食べたご飯をサクッとアップするチャンネル、今日のご飯チャンネル、チャンネル登録よろしければこちらでお願いします。毎朝7時にアップしておりますので、どうぞご覧くださいませ。それではまた明日朝7時にお会いいたしましょう。本日もご覧いただきありがとうございました。これ滋賀行ったらちょっと弁当お土産にいいんじゃないでしょうかね。